なんだ、さらわれた子供たちか。うわあ。何？なんか差し出してる。ついたけど、そうだね。それもまた計画通りってこった。このおばあちゃんは一体。なんだ？この人私をからかってるの？希望を託されてるっぽかったから、こういうちょっと不気味な場所にも足を踏み入れられるかどうかみたいな。こんなお祭りで試すかな。あ、渡せるね。釣りしてた人とご兄弟かな。あいつはまだ来てないよな。見てね、どうせ地下室にでも閉じこもってる。パン屋さんか。今日は店も開けていなかった。収穫祭がどれだけ重要な行事かは明白だというのに。散々俺たちに迷惑かけたんだ。パン屋なら別のもんを探せばいい。ああ、そうせざるを得んな。サンドイッチ。ああ、ルーシー君か。ありがとう。よかった。普通に優しい、まあ、ぽい人たちだった。おじいちゃん食べるかな？あの、サンドイッチを。あ、よかった。どうも。うん。愛想はあれだけど、まあ普通にいい人っぽい気はする。ちゃんとお返事してくれた、お返事っていうか、お礼言ってくれたから。ああいうコミュニケーションがちょっと苦手っていうのは私もよくわかるから、ちゃんと返して、お礼してくれたか謝ってくれたかどうかっていうのが大事だと思う。どれぐらいそれを丁寧にやったかとかではなく。まあ、それももちろん大事なんだけどね。で、これどうしよう。もう一回やるのか。もう話したくないか。となると、あと誰だ？ん？この先は行けないもんね。積んだ？あれ？多分渡せる人にはハグ。あ、ワンちゃんか。サンドイッチだよ。反応なし。あ、かわいい。かわいい。くんくん、ああ、でも、ああ、寝ちゃった。ご飯食べないのはちょっと心配だね。本当にもう結構、年がいってるワンちゃんなのかも。偉いわ、ルーシー。優しい。一回一回ちゃんと褒めてくれるの優しい。それで耳を澄ませたら、井戸から怪物の鳴き声が聞こえてきたんだ。クク、それ怪物じゃなくてお前の腹の虫。レッド強いね。やめなさい。私は怖かったからもういいでしょう。じゃあ次は自信満々のレッドが話してみなさい。ああ、とっておきを用意している。けどその前に女子から一つ聞かせてくれ。ほらレイブン、お前の番だ。え？そんなの知らないわ。階段考えてる暇なんかあるわけないでしょ。サニー、あとはよろしく。でも、怖い話なんて。怖いの？怖い話に、怖いのって聞くのってなんか、すごいね。じゃあ私から、お、いいじゃん、話せよ。ルーシーは普通に好かれそうだね。こういう、ちょっといたずらっ子な人たちからも。ルーシー、ありがとう。いいんだよ。あなたもすごいいい人っぽい感じがとてもしていたから、伝わったから、助けられることは助けたい。これは赤毛のティミーの話なんだけど、昔々私が生まれる前、ティミーという子供が町に住んでいました。ティミーは赤毛のいたずらっ子でいつも
トウモロコシの芯を盗んでいた、靴を隠していた、かくれんぼをしていた。これはつまり多分怖い風にすればいいんだよね。いや、多分明白なんだけど、トウモロコシの芯を盗むという目的がよくわからないいたずらをするのは、ある意味私からして一番怖いは怖いんだけど、まあかくれんぼがね、怖そうな話につながるのであれば、かくれんぼをしていました。でも隠れる場所はやっぱ墓地でしょう。別の人の家の店内にこっそり隠れるってのも一番怖いけど、家帰ったら知らない人の雰囲気がね、こう気配があったらそれ一番怖いけど、まあ墓地だね。墓地でした。ある日、いつもティミーがいることに嫌気がさした葬儀屋は、あるものを仕掛けることにしました。それは、熊の罠。バナナの皮は、マリオカートの方だね。怖い話っていうか、普通に。これ、鳥バサミみたいなやつ、なんだっけ？熊の罠です。もうなんか普通にすごい屋根を感するし怖いんだけど、その日の午後、ティミーはいつも通り墓地にやってきました。入り口を通り抜けようとしたティミーはガチャン、足が熊の罠にかかってしまいました。それ以来ティミーは墓地の熊さんと呼ばれるようになりましたと。さ、終わっちゃった。キャー、ちょっとやめてよ。あれ、思ったよりも怖い。いや、これ私がなんか変なのか。私の考えだと、その、熊用のめちゃめちゃごつい罠に引っかかって、こう足がなくなっちゃったぐらいのひどい話を考えてたんだけど、なんかよかった。かかっただけで終わったっぽい。まあなんか好評だったからよかったか。じゃあ俺の番な。森の本当の話は知ってるか。まあお前らは知らないだろうけど、あんたは知ってんの？ああそうだ、俺は知ってる。いたいた、昔学生の頃こういう人いた。お前らは知らないだろうけど、俺は先生たちの間のこういう情報を知ってるんだぜっていう人いた。怪物に連れ去られた人間は暗い森に引きずり込まれ、何週間も苦しめられる。少しずつ体をバラバラにされる。最初に目を食われ、次に爪、足の指、ああ手の指も一本一本丁寧に、どこぞの極道みたいなことをする。それから最後に食うのは一番美味しい部分、心臓？ああ脳みそだ。ちょ、声でかい。レッド話し方うまいね。声を潜めてから大事な部分でバーンって驚かすのは階段が上手。あ、やべ。レッド、大声を出すことは禁止されている。あ、ん？これレッドのお父さんか？ああ、まあ、レッドさすがにやりすぎだよ。あれ？ブルーは？グス、ヒック、怖かったかな？大丈夫？ブルー泣いてる。怪談話、本当に弱くて泣いちゃう人、私も知ってるけど、からかうのは良くないよね。本当に怖くて泣いてるなら、寄り添ってあげた方が、絶対にいいと思う。あいつんとこの親戚のおじさん、この前森でいなくなった。ああ、そうか。じゃあ、怖いではなく思い出して、そのおじさんがそうなったんじゃないかって考えて、悲しくなっちゃったんだ。まったく、レッドは余計なことを言いすぎなのよ。大丈夫？それはかわいそうだな。
心配だね。ルーシー、ルーシー、ルーシー聞いてる？あ、ごめん、ぼーっとしてた。じゃあもう一回今のところから行くわよ。歌か。一緒に覚えた最後の歌を聞かせてちょうだい。うん。お、これはリボンかな。増えたね。とっても素敵だった。ねえ、なんでここの人たちはママみたいに歌わないの？ルーシー、ママは人前ではあんまり歌わないけど、ルーシーは自由に歌っていい。怒られそうだけど。今日ね、お祭りでレッドがいつもみたいに調子に乗って帰らされたんだ。大声出したらダメっていうのは散々聞かされてたからわかってるけど、この街ってなんだか陰気臭い。みんなで歌ったらもっと明るい街になると思わない？どう言えばいいかわからないけど、怖いって気持ちで声が出なくなる人もいる。ワンちゃんと一緒にいたおじいちゃんもそうかな。でもママはルーシーにたくさんお歌を教えてあげられる。うん、もっと教えて。ママと歌うの大好き。かわいい子だね。あらやだ、忘れてた。オリビアのカゴを返さなきゃいけない。続きはまた明日にしましょう。ちょっと出てくるからスープが焦げないように見てて。嫌な予感しかしない。ママ、一緒に行かないかい？ありがとう。パパにも地下室から戻ってきたら伝えてちょうだい。じゃあ行ってくるわね。おいしそう。ふう、やっと終わった。なんだろう、いい匂い。お酒か、リンゴジュースかな。ルーシー、一人なのか。母さんは迫真の BGM フェードアウト。これは、ママならオリビアおばさんのカゴを返しに行った。え、でももう外は夜だよね。母さんが出て行ってどのくらい経った？え？わかんない。結構経ってるかも。もう、外暗いの？パパ、まずい。う、空が赤い。お母さん、なんだ？ん？あ、うわ、大丈夫？怪物だ。これ、森の手前の。その夜、エロヒーズが家に戻ってくることはありませんでした。ママ。分かれ道。どこにいるの？ん？助けを求める。
助けてくれるか。ママはどこ？教えてくれた。あれ、うちじゃないか。洗濯物？なんだ、さらわれた子供たちか。うわー、何、なんか差し出してる。聞く。ママはどこ？穴の中。もっと近くで見る。怖い。あー、ママ。手を伸ばす。なんだなんだなんだ。なんだ。何の声？何だったの？お母さんは結局見つからなかったのか。スクインティー、ただの妄想だよね。おはよう、スクインティー。スクインティーはちゃんと眠れたみたい。よかったね。私はまだ実感ないよ。ママがいなくなるなんて、それに、こうなったのも私のせい。外が暗くなってるって気づけなかった。もっと暗くなった段階で、本当はお父さんに教えるべきだったっていうことか。頭の中わかんないことだらけ。消えていった人たちは本当に跡形もなく消えちゃったの。本当はまだどこかにいるんじゃないの。それにあの怪物はなんで私を連れて行かなかった。考えたってわかんないけど。でもこの町の人なら何か知っている人がいるかもしれない。そうだね。ご老人方は何か知ってるかも。レッドはどうだろう。スクインティ、私、これからどうするか決めた。町の人に聞いて回る。本当のことを知りたい。うん。まずはパパに聞いてみよう。わかった。協力しよう。よし、行くよ。パパ？いないみたい。これは？ぬいぐるみだ。手紙？ルーシーへ、おはよう。今日は畑へトムの手伝いをしに行かないといけない。すぐに帰る。絶対に一人で出歩かないように。夕食は父さんが作るから心配いらない。PS、人形はルーシーへのプレゼント。それで遊んでいなさい。人形？パパからのプレゼント。気持ちのいい手触り。お留守番しないと。調べるのはまた今度にした方がいいかな。悲しいな。誰だ？ノックするってことはお父さんじゃないな。はーい。オリビアおばさんか。ルーシーちゃん、大丈夫？心配して見に来てくれたんだ。ごめんなさい。大丈夫じゃないに決まってるわよね。こっちにいらっしゃい。手土産を持ってきた。ありがとう。
気遣ってくれたんだ。作りたてほやほやのクッキー、ルーシーちゃんのお口に合うといいんだけど。ありがとう。ところでお父さんは、畑仕事をトムさんだっけ。いつ頃帰ってくるかしら。わかんない。おいしい？残念だわ。ルーシーちゃんもお母さんがいなくなって辛いでしょうに。エロイーズが消えた夜のことは忘れられない。なんとなく仲良かったような感じあったもんね、このルーシー家と。何があったのか、コールさんに話したかったお父さんかな。おばさん、昨日の夜、ママと会ったの。ああ、そうか。あ、しまっ。会ってないわ。何も見てない。これは、聞かなきゃいけないね。でも、ママは、オリビアおばさんにカゴを返しに行ったんだ。ええ、そうね。ドアの前にカゴが置かれていた。パパはしばらく帰ってこないから、話を聞かせて。聞きたいことがいっぱいある。話をそらされてるな。なんだ？何を、なんで隠すんだ？子供が調べようとして森に行ったら危ないからか。でも私は、ねえ、いいこと思いついちゃった。このクッキーには絶対紅茶が合うと思うの。一貫して話題を外そうとしてるね。美味しそう。クッキーもっと食べようかな。いっぱい取っちゃったし。残りはパパと食べようって優しいね。何があるかちゃんと話を聞かないと。お父さんは多分お母さんの分のいろんなことまでやってるからちょっと忙しいんだろうね。お父さんも辛かっただろうな。紅茶か。